知り合いの女性が止めたにもかかわらず性的な仕事で海外に出稼ぎに行ってしまいました。ネットで検索しても危険な噂ばかりなのですが、海外の出稼ぎのメリットデメリット、ひろゆきさんの知ってる範囲で構わないので教えてください。多分その違法な形で働くことになるので、病気になった時にすげえ金かかると思うんですよね。で病気になって病院にも行けなくて、でそのビザの問題もあって、なかなかそのなんか公的な手助けとかも得られない状態で、多分病気を抱えて日本に帰ってくるみたいなことになるのと、あとそのまあ要はその戸籍がちゃんとしてない人なので、さらっても誰も助けてくれない可能性高いんですよね。今その旅行者の扱いで、まあ、アジア人ですというのでその国にいますと、でさらったとしても誰も気づかないんで通報しない可能性があるんですよね。でさらって薬漬けにして、でまあ、飽きたら捨てるっていうので、多分その薬漬けの死体っていうのが上がったとしても誰もその捜査しないんですよね、まあ、国によりますけど。要は薬中の人が死んでましたって言ったら、ああそうっすかっていうので、まあ、身元分かんなかったらそれで終わりなんで、なのでまあ、金のためにで外国住みたいとかなんかいろんな理由があってやるのかもしれないですけど、僕は知り合いだったらおすすめはしないですね。はい。エプスタイン島って知ってますか？ディズニーと関係があるとかないとか、陰謀論好きなので気になります。エプスタインさんっていう割とファンドで大儲けした人が、なんかイギリスの王子だったりとかを呼んで、で、未成年の女の子をそこで、なんか売春させていたと言われている島なんですけど、で、最近で言うとデジタル庁のデジタル官になる予定だった伊藤穰一さんがその人からお金もらってたとか、トランプ大統領が仲良かったよねとか、で、伊藤穰一さんがもらってたというか、MIT が伊藤穰一さん経由でお金もらってたね。っていうのがあったりして、割とすげえお金持ちの何千億円とお金を持ってるような人たちが島を買い取って、そこでなんか少女売春をしているなんて、そのストーリーとしてはもう漫画じゃないですか。そんな漫画みたいな悪いやつがいて悪いことが起こるなんて、まあ、普通あるわけないよねと思って蓋を開けてたら本当に起きてたんですよね。マジかよ、本当にあるのかよっていうので、で、その実際まあその政財界で割と偉い人とかも携わってるって言われてるので、じゃあ裁判で誰が関わってたのかっていうのをちゃんと洗いざらい吐いてもらおうと思ったら、首の骨が3箇所折れて自殺したのかな、刑務所で。なんかそもそも自殺しようとしたら普通首の骨1箇所折れただけで、もうそれで脊椎折れて動けなくて死ぬんですけど、なぜか3箇所とか折れてるみたいな。で、なんか骨だけじゃなくてなんかボロボロの状態で自殺したっていう、なんか不思議な自殺をしたらしいっていうので、でもなんかちゃんとした捜査もされなかったんですよね。なんか明らかにそれ自殺だとそんな死に方しないんじゃねってなんだけど、でもなんかなぜかこう調査もしないで早い自殺って処理されて、その共犯だったり関わった人っていうのは誰なのかわかりませんって言って、なんか事件としてはもうそれで収束っていうのになったっていう、そんなエプスタインさんのエプスタイン島ですけど、まあ調べてみて面白いんじゃないかなと思います。はい。